そして、はい、ナンバー夢パーツは勝てるのか、も暫定6位、結構スイチオン、どうなるのか頑張ってくれ。何戦目、マグロだ。撮影開始。 NDGP ラウンド3お疲れ様でした。今更ながらラウンド3振り返っていきたいと思います。さて NDGP2021 イルヨンラウンド3について改めて振り返っていきましょう。エンディさんが主催するミニオンクレースで年数回のレースをラウンド形式で実施しております。今回ラウンド3は立体コースということです。でレギュレーションとしてはノーマルモーター限定、3000円までのパーツを追加 OK、 ボディシャーシの軽量化穴開け OK、 ワンウェイとスポンジタイヤは金額に含まないというところでやっておりました。詳細はエンディさんの YouTube チャンネルをご覧ください。こちらがラウンド3に使用したマッハフレーム最高エクソード満開でございます。ワイドワンウェイとスポンジタイヤ、そしてエアロハイマウントローラーを使ったロマン仕様のマシンとなっております。さてさて、こんなロマンのあふれるマシンをバイオロボを組みながら NDGP ユリオンラウンド3を見ておりました。果たして結果はどうだったのか。スタート。夢。さあ飛び出したのは誰のマシンだ。夢は遅い、夢遅いぞ。マサルくんか、ヤンダさんか。ヤンダさんっぽいな。これワイドワンウェイ仕様ですね。マッハフレーム最高、はい、ワイドワンウェイ仕様ということで、空力パワーも相まってどうなるかというところですね。まあ飛ぶことはないでしょう。飛ぶことはないと思うんですけど、リアスキットローラーもどんな走りになるかというところをちょっと注目したいと思います。リアスキットローラーも飛ぶことはないでしょう。行きましょう。多分スルスルバンクを登ってくれるはずなんです。さあスタート。よく登って。速度が乗らない。ちょっとバンクで食ってる感じがするが。速度が乗らないな。オッケー。さあファイナルラップ。ワイドワンウェイとスポンジで全然食わないんだよな。下りはオッケー。さあ登れるか。登れる。オッケー、ギリギリ登った。はい、残念。4.99 秒ですね。ちょっと速度が出ないや。22番。結果は本戦速度負け3着。マンガンタイムアタックも速度不足で圧倒的大敗を喫しました。そしてコンデレは2票と、結果としては2ポイント。参加ポイントとしてもらえた2ポイントだけでフィニッシュ。惨敗ですね。反省点を振り返っていきましょう。さて、ラウンド3の敗因としましては、1番は貴重なスポンジタイヤを使うためにチキってしまって速度確認を怠ってしまったこと。そして40度バンク。こいつの存在をすっかり忘れてました。さらに、ノーマルモーター仕様なのに明らかにパーツをつけすぎてます。これは重い。重いと遅い。反省点だらけですね。そんなラウンド3を得て、これまでの累計ポイントランキング、なんとまだ3位にいます。前回の快挙が功を奏しております。次回は攻めの走りで入賞を狙っていきたいですね。そうしないと1位2位との差がどんどん広がるばかり。コンデレポイントも確実に着実に稼いでいきたいです。というわけで、そんなエンディグランプリラウンド4なんですけども、次回のラウンド4は12月18日を予定されてるみたいです。次はプラス1500円以内の中でならポリカボディの使用が可能になります。さらにモーターもダッシュ解禁 OK、 タミヤレギに準じた加工も OK と、かなり自由度が高くなってきます。ここでかなり制限緩和されるために着実に勝ちに行きたいということで、次回の X オードマン一体どうなってしまうのかご期待ください。